ドミトリー、ドミトリー、ドミトリーメドベージェフ、ロシア前大統領のドミトリーメドベージェフ、連邦議会の議長もやってたドミトリーメドベージェフ。お前何言ってんの、どうしちゃったんだよ、めちゃめちゃ心配だよ。あのさ、お前連邦議会議長もやってさ、プーチンの後継で大統領も一回やってな、まあその後プーチン戻ってきたけどさ、世界中の人がお前のことをできる子なんじゃないか、切れ者じゃないかって思ってたんだけど、昨日のツイッターあれなんだよ、昨日じゃねえか一昨日か、まあいいやいつでもいいや、あの年末のさツイッター、アホの子みたいじゃんお前、大丈夫か、どうしたんだお前、まあ、確かにさお前いろいろある、わかる、だってさ戦争負けそうじゃん、はっきり言ってやんなきゃよかったよね、まあ、こうなることはさ、まあ、目に見えてたわけだよ。だってウクライナはさ広いぜ、ジョージアよりもシリアよりもクリミア半島1個よりさ、ウクライナ全土はめっちゃ広いんだよ。それをさ、たかだかお前19万の動員でさ全部取ってな、一気に政権だと無理だと思うわ、ちょっと舐めすぎてだな、ウクライナのことな、はっきり反省した方がいいと思うんだけど、なんかな、まあ反省っつってもさ、なかなか本音言えない国だってことは俺もわかるんだよね、お前がそのもしねロシアが負けてるとかさ、ロシア軍思ったより弱かったねとかさね、まああのキーウ撤退戦フルボッコ、ハルキウでもフルボッコでしたなんてさ、お前言おうもんならすぐ警察来ちゃうもんなお前の国な、あとあの場合によってはさ、お前のお友達のオリガルヒの連中みたいになる可能性もあるじゃん、まあ怖えわな、突然なんか階段から落ちてみたりとかさね、突然心臓発作起こっちゃったりとかさ、まあ、旅先で家族もろとも消えてしまったりとか、まあ、そう恐ろしいことが、まあ、今起こってるわけでさ、まあ、お前もそのビビってんのわかる、怖えよなこんなこと、周りでさ友達がバンバンこんな感じでね、あっちの世界に行っちゃうなんてことになって、あっちの世界ってまさにこの世じゃなくてあの世ね、あの世行っちゃうなんてことあったらさ、まあ普通はビビるわな、なんとかやっぱプーチンにごますってさ生き残んなきゃいけないっていうのはわかるよ、それはもうお前もな、ある意味サラリーマンなわけでさ、まあそれはしょうがないけど、たださ同じやるにしてもさ、お前もうちょっとやり方あるんじゃないか、もうちょっとよく考えてやった方がいいよ、お前何がお前ドイツ第4帝国復活だよ、復活してすぐフランスと戦争するの、お前何言ってんのな、大丈夫本当に、めちゃめちゃ心配だよ、なんかお前攻殻機動隊とか見すぎ、なんかアメリカが米帝とそれ以外分かれて、米帝の大統領はイーロン・マスクさんだって、マスクさんもお前迷惑してたぞお前、今仕事忙しいんだからさ、そうやってお前迷惑かけちゃダメだよな、ほんと心配、なんかお前さいろいろとストレス溜まってんじゃねえのか、ストレス溜まってんじゃねえか、確かにな、オリガルヒ謎のピーとかさ、それからまあ国内でね、まあ、軍の連中もだいぶ粛清食らってちょっぴかれてるし、もうお前も勇ましいこと言い続けないとさ目つけられちゃうっていうのあるのかもしれないけど、まあでもちょっとなストレス溜まりすぎてさ、あまりにも変なことしてるんで、このままいくとお前本当にアホの子みたいになっちゃうから、この辺でストレス解消しとく、ロシアから逃げ出してファイトフィットで投資するか、日本来いよな、ロシアにでもしょうがない、もうみんなさロシアの将来を憂いてさ、未来ある若者はもうみんな逃げちゃったろ、100万人ぐらい逃げたろ、お前一人逃げたってどうってことないよ、日本でもほらね
逃げた方がいいって言ってる人いっぱいいるからね、逃亡した方がいいって言ってる人日本にはいっぱいいるから、お前のこと多分受け入れてくれるんじゃない。京成スカイライナーでさ来れば、まあ日暮里にはあの系列の道場のさ、トイカツストライキングっていうのもあるし、まあこれちょっとガチなんだけど、これガチなんで、もうちょっとぬるいやつだったらファイトフィット秋葉原あるから、秋葉原2店舗あるからな、まあ、行ったり来たりしながらさ、ワンツーワンツーロシア軍隊弱いみたいな感じで、ちょっとあんまこれダメだな、プーチンショイグメドベージェフみたいな感じでやっとく。まあ何でもいいんだけど、そういう形でさストレス解消して、やっぱ自由に物言えないとな、掛け声かけながらさ、ね、ワグネル プリゴジンこの野郎とか言ってさ、まあ誇言されてるからさ、あの辺からさ、プリゴジンお前のツイート誇言してたぞ、もうあの激烈なさその内輪もめ、もう疲れたろ、だから、まあ、ロシア逃げ出してさ日本来て、あファイトフィットでミット打ちしよう、あそれであのフィオドルさんみたいな俺と一緒にミット打ちの世界チャンピオン目指そうぜ。